いもん食って幸せ家族に囲まれてそんな何不自由ない暮らしをしてるやつがさ、ただの気まぐれで魔法少女になろうとするんなら、そんなの私が許さない。二の一番にぶっ潰してやるさ。ひるむな、呼び続けろ。せやかちゃん、やめて、お願い、思い出して。こんなこと、聞き分けがねえにも程があるぜ、さやか。大丈夫。いつぞやのお返しかい。そういえば私たち、さやか、あんた信じてるって言ってたじゃないか。この力で人を幸せにできるって。飲むよ神様。こんな人生だったんだ。せめて一度ぐらい幸せな夢を見させて。京子、よう。あなた、その子を頼む。私のバカに付き合わせちまった。なんだかな、私だって今までずっとそうしてきた。行きな。こいつは私が引き受ける。心配すんなよさやか。一人ぼっちは寂しいもんな。